分かってるだろう、いつの間にか諦めてることだけど、気づかないふりをしてスタートオーバー、スタートオーバー、もう一度だけやり直そうなんて思うなら今しかない、後にはない逃げてる今の自分、目を覚ませ、ガラス窓に映った現実に心は背中向けたくなるけど、そのドアを出た瞬間別人にもなれる、大事なのはどこからやり直すか、それ諦めたくな数秒前、それじゃ僕は一体何なんだ、誰がのこととやく言えるのか、知らず知らず自分は安全したい評論家みたいに上から目線、どこをどうすればぬるま湯の環境を抜け出せる、どうせだったら失敗しかって当事者でありたいのに、防犯カメラに守られることより誰も見ていない自由が欲しいだけ、何を犠牲にできるんだろう、代償なしまぶしがいいね、だから人の目気にするな、メイキンだぜメイキンだぜ、今日までずっと持ってたものなんてどうでもいいにあるな、かっこつける冷めたら二足三本のフライを風に吹かれメキが離れても、そこのあいつほどはバカじゃない、僕の方が少しはマシだって言い張って君に向かって全否定してやりたい、結局同じあなたの無事だ、今さらはダメか遅すぎるのか、やり直せるなら何だってできるだろう、君は僕の過去みたいだな、僕は君の未来になるよ、どうせ自己嫌悪ばか